しちゃってごめんなさい。サナちゃんは特別に食べ放題。じゃーん。好きなものは好きなだけどうぞ。肉はないのね。おかえりなさい。サナちゃん。おかえりなさい。サナちゃんがここの出身だってことみんな知ってるし、ここが自分たちの家だと思ってるからね。